皆さんごきげんよう、ラバルルでございます。ということで本日もですね、ラボちゃんはアセットクルサを開いているんですけども、またまたユニアイランドに来ております。で、前回ですね、私ができなかった、あそこも止まっちゃってますけどもAI かトラフィックやり方分かりましたので、こちらの方入れてですね、ちょっと本日やっていきたいなと思っております。で、入れ方なんですけども、最初にちょっとご説明していきたいと思います。はい、と今コンテンツマネージャーの方にやってまいりました。車で普通に使いたいものを選んでいただいて、で、まあ、ユニアランドこちらマップを選ぶんですけども、これが普通のやつですね。で、こういう風にルートが選べて、で、こちらトラフィックってものがあるんですよ。これを選んでいただいて、で、前回私こちらですね、練習にしたんですけども、走行会でございますね。トラフィックは全部走行会なんで、で、こちらで選んでいただくということになっております。ちょっと私、首都高モットでね、使ってるものを入れてるんで、日本の車が多いですけども、こちらの方ね、好きなトラフィックって書いてあるものがいいと思います。はい。で、こちら選んでいただいて、普通にこうですね。はい、と、そうしますと、このような感じで、もうこちら、今、トラフィック走っておりますけども、トラフィックが走れる状態で、行けるようになるということになっております。なので、早速なんですけども、ちょっと、行ってみたいと思います。思想ですね、思想。本日も私はですね、ラフウェルさんの993を、乗らさせていただきます。いや、いいね。いや、アルファードのタクシーでも飛ばすね。すげえ。いいね。素晴らしいじゃないの。この視点が一番やりやすい。ああ、いいね。あんまりあれですね、そこまで。おい、いいね。これ海沿いじゃない。ああ、出てきましたね。これ前回撮ったのと同じコースなんで。さて、アルトアルト来てるね。いや、今回のラフェルツさんはドリフト仕様じゃないグリップ走行のものを選んでるんで、めちゃめちゃ運転しやすい。もう全然滑んないもん。あんまり交通量あれですな。あ、でも来てるか。はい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 。お、いいね。よし、じゃあこの間と同じで左行っちゃいましょうか。うーん、よいしょ。いや、綺麗だね、ほんと。いや素晴らしい。もうちょっと交通量あっても良さげだけどね。あ、でもこんぐらいなのかな、普通に。ね、まあ、ちょうどいいっちゃちょうどいいね。シミュレーターに近い感じ。ほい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 。前のね、車にちょっと追いつきたいんですけども。あ、いた、いましたね。
醍醐味ですよ皆さん。ちゃんとね、抜けるところで抜いていくとこういう、あうへい、あぶねー今のダメですね。うまく綺麗に抜いていくっていうね、これが醍醐味なわけですよ。あ、これはいける。こういうことですね。こういう遊び方をするためのオッズですね、これ。うぅ、あーでもいいですね、やっぱ一本道入るとちょうどいい感じかもしれませんね、交通量が。あー綺麗、ピュア、やっぱ綺麗ですな。あーすげえ、プラインドコーナーいける。おっと事故ってる。こういうことがあるんですよ。あ、事故ることもあると。まあでも事故ってると普通消えるはずなんですけどね、そういうところが若干あれなのかな、甘いのかな。練習になりますなーこれ。いいね、いやー綺麗、ほんと綺麗。おっ、チャンネル登録一瞬チロリンってなったけど、ありがとうございます。ヒーラーって見せりましたね今。乗りていく。あぶね、乗りていく。ああ、危ない。危ない、危ないですよ。140キロぐらいで走るってなんて、やっぱ速度域結構ですね、やっぱ峠は。危ない危ない、危ない。ちょっとちゃんとブレーキングちゃんとしないとダメですねこれ。あー綺麗、めちゃめちゃ綺麗ですよこれ。抜けた、ギアが抜けた。よし、いいねー、これは綺麗だ。遊び方ですな、本当にトラフィックって。危ない、ミスった。いやでもやっぱね、グリップ仕様はね、めちゃめちゃ走りやすい。本当走りやすいんですよね。かっこよさだけではない。ラフエスさんのスペック。モーターの人もすごいよね、これ。
よく作りましたよね、ほんま。来てる。おーほい、おーほい。おー、すげえ、ピーチだ。こんなとこあんの？マジか。はい、ということで、まあ、無事にね、AI トラフィック入れまして、ドライビングですることができたということになっております。まあ、結構簡単なんで、普通にトラフィック選んで、走行開始用にして、車を選べばいいだけということなので、で、結構軽いんで、60ぐらいしか使ってないので結構おすすめだと思います。はい、ということで本日はですね、アセットコルサユニオンアイランドでトラフィック入れましてドライブするやり方ご紹介いたしました。ぜひね、参考になった方はぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。ということでですね、またまたいろんなね、アセットコルサのマップの方もご紹介していきたいと思いますので、そちらの方もお楽しみにしておいてください。ということで皆さんで、ね、またラバちゃんのアセットコルサでお会いいたしましょう。じゃあみんな愛してるぜ。